8時だよ。はい、説明するよみんな。今日今日も説明しますよ。はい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 結びますよね、結束しますよね。はいはいはい。これ何結びされてます？僕ですか、はい、僕特殊なんで、ワンコンノットですね。あんのそれ。はい、ありますあります。何ですか？あります、あります。でも僕は、エギングは基本的に電車結び。なるほど。やってます。組み合わせ自分はもうオール FG ノットです。まあ、おのおのね、あの、結びがあると思います。うん、まあ、リルアの皆さんもね、多分、やってる結びがあると思いますけど、今日はですね、FG ノットと電車結び。うん、どっちが強いのか、どっちが強いのかと。なるほど、検証、検証していこうじゃないかと。今日検証動画ね。ええ、よかった、外じゃないよ。外じゃないんだから。そうなんですよ。まずめとかさ、あの、慈愛とかってさ、うん、早くしたいやん、うんうんうん、ってことはやっぱり極論電車結びでよくねって俺は思うよね。なるほど、はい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 、うん、4キロぐらいを電車結びで行けるんだったら、うん、結果電車結びでいいじゃんってこと。そういうことそういうことよね。そういうことです。メリットの方が多いんじゃないですかね。あ、早くも、うん、なるほどなるほど、うん、ってことで、はい、早速ちょっと実験室の方に、うん、行こう、移動していきたいと思います、はい、いつものとこ、いつものとこ。それじゃあ実験室にいけた、これでいけたの、いけたのか。はい、危ない危ない。この説明をします、今から。あ、お願いします。はい、まずここにはかりですね。はかりちゃん、はかりがあります。はい、はい、ここから滑車になって、滑車、はい、ここ糸を固定してますんで、はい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 、はい、ここから、はい、結び目、あ、結び目、はい、これ結び目なんですかね。これ何、電車結びですね。電車結びですね、はい、電車ですね。何ちょっとね。やばいですね。結束部分がここにあります、はい、で、ここから降りてきて、はい、ここにフックになってるんで、はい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 、これにバケツをぶら下げて、はい、水を入れていくと。あ、この中に水を入れていく、はい、ここの中に水を入れていきます。で、これを測っていくということですね。そうですね。で、測って切れたところが、はい、はい、この電車結びの強度の重さ、耐えれる重さってことですよね。そういうことですね、はい、この実験を、はい、電車結びと FG ノットと2つしてよ、はい、いこうと、はい、うん、そしたら各々の重さが強度が分かるということですね。なるほどなるほどなるほど。実験していきましょう。そしたら待ってくださいね、スイッチ入れますんで、はいはいはい、いいですか、フリーにしてください。はい、はい、スイッチ入れます。はい、まずこのバケツの重さですね、測っていきます。今00です。で、はい、ちょっと測りますよ。はい、で、はい、ちょっと測りますよ。はい、1.38、はい、これで、はい、じゃあこれバケツ 1.38 ですね。はい、これでも単純にですよ、はい、1.38 で電車結びは持ってるってことになりますよね、今現状。現状はね、いきます。はーい、はい、いきます。はい、ゆっくり、もうちょっとゆっくりがいいですね。今 2.4。 おお、結構いく。 2.6、 2.89。おお、3キロ行きました。これめちゃくちゃ怖かける。おお、よいしょ、ストップ。うまいかー。大丈夫、はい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 、ちゃんと心結び目でもまあまあ強かったよ。最後目視したのが3キロ。3キロいった。最後目視したのは3キロですね。定点見てみないと結果はあれですけど、まあ、ちゃんとした結果が、はい、なるほどなるほど。肉眼では3キロまで行きましたね。え、これ何、電車、電車、電車、やば、強っ、電車強っ、うん、ちょっと FG ちょっとやってみよう。やりたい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 。はい、はい、やばかったですね。やばかった、すごいね、実験楽しいということでですね、次は、はい、FG ノットの方になります。はい、こちらですね、はい、FG ノットさんです。はい、はい、いきまーす、はい、いきまーす、はい、2.5。 お、2.7、8、 2.9、 3kg いきました。頑張れ。 3.2、 3.3。 おお、 3.7、 3.9、 4kg。 お、すごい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 、バリいくやん、バリ、はい、バリ、はい、はい、ブレイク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 、
できた。見てください、うわー切れてるちゃんと、ね、結束部分でこうやって切れるんだ。最後を目視したのが 4.1 とか2とか、はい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 、だったような気がします。ってことは FG なら4キロを頑張れば、うん、手繰りで上げれるってことですよ。そういうことだ。でもまあまあ強くなる、うん、4キロ、4キロだいぶよ。でも、うんうん、電車でも3キロ、まあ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 確かに。テギングの時どうするかってことですよね。そういうことです。じゃあ行きましょう、もう戻りましょう。今日またからせーの、よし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 が僕の目視で 3.1 とか2とかやったんですよ。そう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 。で次2番目やったのが FG ノット、うん、FG ノットがね 4.1 とか2とかだったんですよ、うん、これね、あの定点で、うんうんうん、僕もこう水入れながらサポートしながらだったんで、うんうん、定点でその計量器をね映、うん、してるんでちょっと確認は後ほどになるんですけど、はい、ってことは、うん、電車結びと FG ノットの差は大体1キロぐらいと、でまあまあ目視でね大体約1キロぐらい、うんうんうん、そう考えると、うん、電車結びで冬まではいいと、春の藻場はやっぱり藻場とか引っかかったりイカがこう藻場ついたりする時考えて、うんうんうん、安全対策として FG、うん、なるほど、こんなノリでいいんじゃないですか。確かに確かに、答え出ちゃったんじゃないですか。出ちゃったね、これもうすごいよこの実験ええ、すごい。皆さんこれで分かったでしょ、あの冬寒い中なんかもうこれやってこうやってこうやってまた最初からまあそれなくて済む、このストレスないってめちゃくちゃいいですよ。まあ、春が FG、うんうん、あとはまあ電車結びでいいんじゃねえみたいなことなんですね、うん、そういうことですね。ストレスがその方が楽ないんじゃないですか、うん、今回ですね、無の状態で、うん、まあ、潮の具合も、うん、イカのジェットもない状態での計測なんで、うんうん、まあそこがまた入ってきたらまた変わりますけど、だいたいイメージして、うんうん、電車が3、うん、FG が4キロということで、そういうことです、でも参考になればね、うん、はい、ありがたきのこと。いや、よかったと思います、うん、僕めちゃくちゃ今回参考になりました。確かに、はい、自信持ちました、なんか、うん、じゃあもう今度から絶対電車結びね。いや俺もいつもあれだから。何やったっけ、マー君のと気になる、気になって、そうね、コメントでマー君のと何それめちゃくちゃ気になるっていうコメントあればご紹介したい、ご紹介しましょう、はい、はいはい、ということで、はい、今回はね電車結びと FG ノット、うん、まあ、検証してきたわけですけれども、いや、よかった、うん、いい検証やったっす、うん、少しでも今後の皆さんの釣りに参考になるんじゃないかと思いますんで、うん、まあ、これいいなと思った方は、はい、高評価とベルマークチャンネル登録もぜひお願いします。すごい、うん、もう勢いがもうすー前に出ちゃってるもん ね、 いやね、Mm-hmm.